はい、皆さんこんにちは。今日もアイドルマネージャーやっていきたいと思います。前回ですね、運営がある程度安定してきて、ですね、コンサートを開いたところですね。なので今日はその続きをやっていきたいと思います。まずは CD の作成ですね。こちらの方誰か今手掛けてる最中かな、ちょっとわかりません、覚えてませんが、多分誰かに預けてる最中ですので待ちましょう。そして、ここではお金がちょっとないですけど、公演と宣伝をここにやっていきましょう。あとアイドルの体力ですね、ここら辺とちょっと管理していかないとあかんので、たまにはスパも入れていきましょう。まあ今1300万ぐらいありますね。あ、9位だ。9位で8000枚ですね。あ、やばいぞ。なんか、フライデーされましたね。どうせ、わ、賠償枠100万円だ。これ何？ 60 万払うか、主張するか、反響認めるが、どうしましょうね。防ぐために60万払っといた方がいいんですかね。どうしたらいいんだろう。とりあえず60万払ってみましょうか。よいしょ。影響力が増えましたね。あ、お金が結構減りました。まあ仕方ないですね。こういうことも、アイドルには付き物なのでしょう。さあ、続いては作曲の方に行きたいと思います。作曲と振り付けとマーケティング行けば、とりあえずは、もうこちらの方は終わるので、CD を販売していきたいと思います。そして、これですね、ファン客層などもありますが、ファンがもうすぐ3万人なので、3万人突破しましたね。3万人突破したので、頑張っていきたいと思います。さあ、どうだ？さらに増やしていけますね。はい、ちょっと待ってください。CD が、作曲が終わったので、次ダンス行きましょう。そして何か仕事が入ってきましたね。写真撮影ということで、約19万ですが、交渉して20万行きましたね。はい、こちらの人にやって 1.42 倍で行きましょう。ちょっと体力もないので、スパで回復と。この一番、能力が高い子ですね。西谷さんが体力がちょっとないですね。島岡さんもちょっとなくさげですが、休憩してくれるかな？島岡さんみたいに休憩してくれると助かりますね。シングルの方がもうちょっとでダンスが終わるところですね。お金の方は880万とちょっと少ない。心配ですが、シングルの方ができれば OK だと思います。さあ、あとはマーケティングだけですね。マーケティング終われば、ああ、ちょっとやばいなこれ。マンネリ度がかなり高いので、どうしようかなこれ。コンセプトを変えればいいのかな。よいしょ。テコ入れをしないといけませんね。テコ入れをして少し変えましょう。あ、スパが10万円になってしまった。まあ、これで、CD 出すので体力が必要ですかね。はい、これで CD 出ますので、はい、発売していきましょう。どうだ？ 1万6000枚は無理か。1万6000枚は無理ですね。1万2000枚も行き、1万2000枚いきませんね。そうか。でもファン獲得めちゃくちゃしてますので、今度はここら辺の CD の数を見越していきましょう。さあ、ここで適当に選んで、題名はこれにしましょう。さあ、これでいきます。次は1万2000いったので、まあ1万、どれぐらいかな？ 3000 目指しましょうか。これでいきましょう。キュート度が高い子をできるだけ前に持っていきます。さあ、作曲からいきましょうか。あ、またか。またか。
どうしよう、これは主張しましょうか。スキャンダルポイントが2になって、マニアの評価が3。うわやばいな、この子やばいですね。スキャンダルポイントを解消しないといけないんですけど、確かスキャンダルポイントはなんか編成すればいいんですよね。まあいいか、とりあえずスキャンダルポイント減らしてみましょうか。よし、方針を少し変えてスキャンダルポイントを減らしましょう。よろしく。よし、これですね、方針で、どこを変えればいいんだろう。よし、オファーとか変えても意味あるのかな。ここら辺ではないですね。メンバー給与も特に関係ない。プッシュとかもあるな。プッシュなんてあったんだ。プッシュを少し変えていきましょうか。上位3人にして、どこですかね、変えないといけないのは。身辺調査ここら辺かな。強化してプラス、で、あとどこだ、警備体制とかもか、ここのもか。イメージバランスを、あ、これやばいぞ、これはやばいですね。交際を曖昧から制限なし、謹慎しておきましょうか。あ、でも動けないな。あ、88日後しばらくは変えられないのか。ということで、しばらく変えられないので、とりあえずこんなもんにしておきましょう。はい、広告が、あ、少ねえな。全然もらえませんね。この子にしとこう。あと2回。あ、やばいな、全然ダメでしたね。よし、足をつけていこう。さあ、テコ入れは終わったのかな。テコ入れ終わったので、プロダクションですね、はい、フリープロダクション、これをしていきましょう。これでテコ入れでマンネリちょっと治るといいんですけどね。お、7位になりましたね。 CD の売り上げは7位ですので、まあまあいい感じではないでしょうか。さあ、客層を増やさないといけないので、ファンは確実に取っていきたいところなんですけど、どうかな、不安と。こういうレベルを上げていかないととりあえずダメですね。テレビドラマも解禁しよう。バラエティもいけると。これで全ての取引先で行きましたので、これで行きましょうか。もうこれでマーケティングポイントはない。ダンサーの方はどうだ ?9 といけない。ミュージシャンはいけるでしょう。ミュージシャンいけました。アバンギャルドがレベル5になりましたね。さあ、CD の方は今はどこに行ってるんだ?振り付けか?振り付け、あ、マーケティングキャンセルしちゃったからかな?振り付けをつけてもらおう。そしてこっちの方は、コンセプト、テコ入れが終わったのかな?これテコ入れしていきましょう。テコ入れなったのかどうかわかりませんね。さあ、広告来ましたが、かなり安いですね。こんなんじゃどうしようもないな。9万円狙ってるんですけど、なかなか難しい。あ、アクティビティがレベルアップしましたね。コンサート、指定レベルまでジャンルレベルを上げるということで、お、これで結構もらえるようになりましたね。CD の販売でとりあえず、ファンは増やすとして、あとはもうどうしようもないですね。これ、とりあえず CD を作りましょう。ファンレベルをもうちょっと増やしたいんだけどな。応援をしていくしかないですかね。体力の方は、まあまあ多いですね。さあ、あとは CD を出したら次は、コンサートも企画していきましょうか。コンサートも開けますので、曲を追加。ここの数値が高いやつを3曲ぐらいやっていきましょう。よし、コンサートホールでいけるな。1万円ではどうだろう。90% かなら8000円ですね。8000円でいきましょうか。よし、これでドン。こっちも企画とか必要なので、渡していきましょう。CD の方がもうすぐ完成ですね。スパで最後休ませてと。CD が完成しますので発売しましょう。
なんだこれは、スタジオで制作中の最新シングルのジャケットデザインが SNS に流出したと。ファンの反響は複雑から不評の間で分かれていたと。全体的にはよろしくん同士、新しいデザイナーを起用してジャケットを至急差し替えるにしましょう。よしこう。そうですね。よし、これで発売してみましょう。さあ、どうだ ?1 万3000枚いくかな。あ、いきますね。いきますね。あ、足りない。2個足りない。でも結構売れましたね。これでファンも獲得できて、ボーナスも結構いきますね。よし、ファン3500人獲得です。さあ、次はですね。シングルまた作成しましょう。グループアバンギャルド不安キュートということで、こちらを入れて1万3000枚の次1万4000枚目指しましょう。まあ、順番はここら辺の通りですね。いつも通りでいきましょう。はい、振り付けからいきますか。さあ、その間にどうだ、企画はまだ終わってないですね。体力はちょっと使い果たして疲れてますので、スパで休みましょうか。よし、結構お金にまあ余裕が出てきましたね。調整をしましょう。 CD の方は今はダンスかな。よし、これでいいでしょう。公演してお金をもらう。 SNS これか。更新はどうだろう。もう変えれるのかな。まだ62日間できませんね。さあ、どうだ。振り付けが終わったので作曲いきましょう。この人ちょっとオファーを止めて、研究ポイント貯めましょうか。さあ、研究の方はミュージシャンがこんな感じです。マネージャーが少ないな。500ポイントじゃ足りないんですよね。やっぱりちょっと貯めてもらわないと。あ、そして誕生日が来て、あ、すげえ減ってますね。え、もうこの子、誕生日来ると、そんなに減るの?やばいですね。さあ、リハーサルだけで終わりますね。よし、ここでリハーサル研究して、コンサートですね。コンサートホールで240万かかりますが、行いましょう。さあ、CD の方はもう歌詞だけか。歌詞のところ行きましょう。よいしょ。振り付け作曲終わってるので、歌詞つけてマーケティングに回したいと思います。その間にコンサートが終わるかな。お、5位に入りましたね。よし、いい感じです。順調に進んでますね。さあ、次はどうしよう。とりあえず休憩を挟んでるのかな。もうスタミナだいぶ戻ってきていい感じで、このままコンサート行けますかね。お疲れ。はい、明日は本番ということでイベントですかね。よし、どんな緊張してるのかな、ね、あ、どうでしょう。なんか選択肢あるんですけどね。あ、選択肢ありませんでしたね。はい、コンサート行けますので行ってきましょう。はい、ドン。さあ、今回はスタミナも結構あるので行けるのではないでしょうか。これどういう感じで入れるのかな。とりあえずトラブル発生率は 36% ということで、これってもう何も決めれないのかな。やばいぞ。よし、危なかった。はい、ボルテージ 40% ですね。まだスタミナありますから、プリセットしていきましょう。さあ、次で最後の曲かな。やばい、問題、よし、問題なし。ボルテージ60、70近くいきましたね。次で終わりなので使っていきましょう。よいしょ。これはどうだ?ピンク色にならないでほしいぞ、最後まで。あ、やばいかな。よし、いけましたね。ボルテージ、あ、もうすごい。90% 超えました。お、売上すごい。1000万円超えて、利益800万ですね。かなり儲かりましたね。CD の方ももうちょっとで歌詞が終わって、次の
マーケティングの方ですね、回せます。はい、なかなかいいですね。これ、あ、テコ入れしたらマンネリ解消されましたね。こっちもテコ入りしましょうか。コンセプトを解消しましょう。どうしよう、ここでもう一部屋欲しいところだな。医務室があったような気がするんだけど、医務室置くと、あー、2万円かかるんですね。テナント料が週2万円かかるので、ちょっと悩みどころですね。これ返済はできないのかな？返済はできないみたいですので、これですね。次は2月9日までですね。あ、この人は終わらないのか？銀行の方は完済してますね。藤本さんへの完済が終わってないのか。ということで、あれ？もう2月9日だから終わってるのかな？よくわかりませんね。まあいいか。とりあえずお金が大量に入ってくるようになりましたので、いい感じですが、ここですね、広告の契約がなかなか進みませんね。よいしょ。メディアで、これをコンセプトが終わったので、こっちに回しましょう。さあ、CD の方は、発売できますので、発売しましょう。どうだ？ 1 万4000円受けるか。よし、いったな、これはいったな。はい、受けました。完売ですね。次はもう少し上を狙っていきましょう。ファン獲得も、なかなかなもんです。グループ握手会。これ全く同じなのでいいのかわかりませんが。次は1万8000枚狙ってみましょう。よし。もうそろそろなんか違うメンバーとか入れてもいいかもしれませんね。やるせ。なかなか入れ替えのタイミングとかもわかりませんが、頑張っていきましょう。緊急で、この人ですね。この人の、ここら辺のとかも、アップできるのかな。広告量をアップしないとどうしようもないんだけどな。こっちはポイント800。どうしよう、お金払って獲得しましょうか。よいしょ、ちょっと高いな。2000、広告をアップしましょう。レベル2になりましたね。ということでオファーを狙いましょう。優先オファーは広告ということで、こちら辺を狙っていきましょう。さあ、作曲が終わったので、次は歌詞いきましょうか。さあ、どうだ？他のプロデューサーポイントも結構いけてますね。ミュージシャンはまだか。でも、いろいろなジャンルちょっと解放しとこうかな。よいしょ。いろいろなジャンルを解放しときましょう。あ、そして仕事が入りましたね。あ、テレビドラマか。テレビドラマ来ましたが、全部よろしくない感じですね。よし。まあ、一番高いやつでいきましょう。よし、これで OK。さあ、影響力が3になりましたね。はい、何かイベントがあるのかな、これ。もうなんか話、そういえば全然アイドルと話してないな。中はどうなんでしょうね。あ、いじめとかがないといいんですけど。さあ、なんか強盗の話してるな。よいしょ。どうでしょうかね。もうこれイベントなのか、単なる会話なのかわかりませんが。まあ、よしとしましょう。さあ、他に何をしよう。スペシャルイベントか。あ、こちら、テコ入れ終わってますね。テコ入れしていきましょう。さあ、お金の方は十分あって。ここに医務室作っちゃおうかな。メンバーに怪我や塞ぎ込みがある。発生したら、急須で回復させてあげましょうと。医者の治療を受けると休暇が短縮されますと。体力が回復するわけではなさそうですね。どうしようかな。
劇場とかも作ってみたい気はしますが、まだ作れませんね。振り付け、マーケティング。マーケティングいっか。さあ、コンサートとかはまだ開けないのかな。どうしよう、それか、オーディションしてみるか。あ、ちょっと高くなってますね。一旦ここでオーディションして、新しいメンバーも投入してみましょうか。それでいいのかな。さあ、タスクの方はアイドルと会話する。あ、そうか、会話した。あ、ついに4位だ。4位まで行きましたね。アイドルとちょっとは会話もしてみましょう。これ全然使ってなかったや、そういえば。終了します。あ、とりあえず地方のブロックか、ブロックのオーディションをした後に少しやってみましょう。シルバーは一応確定ってなってましたね。よいしょ。誰だ、誰がいいんだ。あんまりいいのが、最後の一人まで来ないのか。これがシルバーですね。能力的にはさほど高くはない。キュートが高い子がいいな。キュートで言ってますので、この子はどうだ。あー、低いな。この70の子と63の子を合格にしましょうか。はい、これで終了していきましょう。なんかちょっと強気な女の子ですね。はい、で、アイドルで、この子とちょっと話をしよう。その間に振り付けを教えておこう。あ、これでシングルもなかなかいい感じで進んでいくと思いますので、見ていきましょう。はい、会話しましょう。グループについてを聞こう。ゴシップ、人間関係。ああ、そうなんだ。まだ信用してもらってませんね。ストーリー進めていきましょう。はい、どうですかね。この人誰だ？これ誰だ？あ、なんだ？商品？あ、クイズ大会がどうたらこうたらって言ってましたね。やばい。何も知らないぞ、アイドルのこと。ああ、アイドルのことし、この人誰だ？ああ、最初にいた人か。最初に暗闇でいた人ですね。控え室ということで、藤本さんがいますね。うん、勝てるかはわかりませんと。さあ、どうだ。出番来ましたね。クイズ大会って言ってたな。はい。どうでしょう。さあ、どうかな。努力か才能。ルックスが魅力ということで、努力家が集まってるということにしときましょうか。あ、誰だ？所属してないメンバーは、誰だこれ？今田かな？あ、やばい、やばい、今田さんいたんだ。歌詞のテーマは全部不安なので正解ですね。よいしょ。やばいな、西谷さんは、あ、望遠鏡を持ってるかな？望遠鏡に生まれ、どっちだ？これか。正解。お、当たりましたね。おめでとうございます。終わりましたが、どうだ？さあ、続きを見ていきましょう。順位決勝か。はい、絶対勝ちますということで、頑張りましょう。嬉しいニュースですね。ということで、さあ、これでファンとか獲得できるといいですね。さあ、あ、この人と決勝なんですね。どうも。あ、この人は、あ、本田ココナさんなんだ。あ、じゃあ安田ココナさんですね。よろしくね。おや。さあ、どうだ。名前を初めて知りましたが、うん、どんなんだ、旅行。おや。富士山でしょう。富士山と。さすが。はい、次はどんな問題？レコード。ポニーアイランドレコードは、ボタンを押す。音楽ということで。なんか簡単ですね。ボタンを押す。東京ですね。あ、これどっちで色が薄いのが正解なのかな？さあ、どうだ？あ、ドッキリ？商品も何もないのか。ということで、なんかクイズ大会かと思ったらドッキリのイベントみたいですね。ありがとう。これでなんか、あ、この人と出会うためだけのイベントなのかな？お疲れ様。
とりあえず終わりましたね。はい、ということで今日はここら辺で終わると思います。皆様ありがとうございました。